マリンス対ベイスターズ、今日から3連戦。マリンズの先発は小島でした。まず立ち上がり、1番の海老名を空振り三振。この後2アウト2塁1塁とピンチで5番の筒香、アウトローいっぱいのまっすぐ決まってピンチを切り抜けます。今日ね、低いところを取ってましたからね。そうでしたね、はい、振り返ればこの初回からね、低いところを取ってましたよね。はい、ベイスターズの先発ジャクソン、これは立ち上がり友杉、そして高部と連続三振、3人で抑えます。2回の表ベイスターズ連打が出ます。伊藤大和連打、井上健人、ここはね、本当うまく打たれたんですよね。はい、はい、先制のタイムリーヒット、まずベイスターズが1点取ります。さらに今日1軍に上がってきた9番の渡来、高めの球でしたが振り抜いた打球が右中間を破ります。コメント通りもがむしゃらって言いますかね、ストレートを決めた時にも振り抜きましたよね、一気にね。はい、2点タイムリースリーベース、3対0。さらにワンアウトの後梶原、一塁線を破ります、タイムリーツーベース。振り切りオンラインかっていうところでね、変化球でなんとか食らいついたっていうところでね、ベイスターズが2回の表に4点取りました。ベイスターズの先発ジャクソン、快調なピッチングが続いていきます。これは3回2アウトから石川ヒット、友杉は崩されてショートゴロでした。4回マリーンズがエンジンを組みます。高部三振、まっすぐに力があるジャクソン、岡も三振、そして佐藤俊也、ここは大きなカーブ、この4回は三者三振でした。小島は7回まで投げました。清水さんがご指摘したように、あの2回のオースティンの打席から完全に立ち直りましたよね。まあ、そうですね、その後からはもうヒット打たれてないですし、やっとその自分でこの辺りかなっていう、その風の感覚といいますか、スライダーの曲がりみたいなものが、感覚が取れることで、やはり他の球種も良くなりましたよね。そうでしたね。はい、そしてジャクソンも7回まで投げます。これは岡の打球行ったかという打球でしたが、風に戻されました。この1本で変わったかもしれませんね。なるほど、はい、2アウトからポランコフォアボール、池田サードゴロ、ジャクソン7回101球2安打0点に抑える好投でした。いいピッチングでしたね。はい、ナイスピッチングでした。今日4点リードの8回ウィックがマウンドに上がります。ワンアウトから小川のバントヒットが決まりました。これは小川らしい。そして石川慎吾がつなぎたかったんですが、ダブルプレー。ここもね、カットボールカットボールってイメージさせながらインサイドの、ね、2球ストレート、まあ、通信向けですかね、内側を詰まらせに来ましたよね。そうでしたね、はい、ここも好リードでしたね。そして9回裏は森原、ランナー二塁まで行ったんですが、佐藤俊也はセカンドゴロ、試合終了。4対0横浜 DeNA ベイスターズが3連戦の初戦を取りました。放送席、そしてベイスターズの皆さん、今日のヒーローは3勝目を挙げたジャクソン投手です。ナイスピッチングでした。ありがとうございます。まずは今シーズン2回目の中5日での登板、さらに初のドドマリンスタジアムのマウンドでした。どんな気持ちでゲームには入っていきましたか？ First of all, great energy from the crowd tonight. I really appreciate it. And, you know, we had a good night tonight. The offense brought some runs early. And, you know, I just try to do my best.まずは、この球場ですごくいい雰囲気を作っていただいて、ファンの皆さん本当にありがとうございます。
野手のみんなが、試合の序盤から、いい形で得点を取ってくれたのですごく投げやすく、させてもらいました。改めて7回無失点101球という投球でした。フォアボールも少なくヒットも2本に抑える投球、改めてご自身今日何が一番良かったですか？ Me and Ito were on the same page tonight. We had a good game plan and I feel like we executed it really well. キャッチャーの伊藤と共通認識がうまく取れて、ゲームプランをすごくよく遂行することができたから、この結果につながったと思います。今日何度もベンチで大原ピッチングコーチと話をしている様子がありましたが、何の話をどんな話をされていましたか？Yeah, in between innings, we talked about adjustments we needed to make, coming up with a game plan in between innings to the next hitters, and I feel like everybody was on the same page tonight, and we had good results. イニング間では、小さなアジャスト、次のバッターに対してどういこうかとか、そういう小さなところを話していました。では素晴らしい雰囲気を作ってくれたベイスターズの皆さんに最後一言お願いします。Thank you guys so much for coming and supporting, and let's go ベイスターズ。今日もたくさんの応援ありがとうございました。レッツゴーベイスターズ。ありがとうございました。今日のヒーローはジャクソン投手でした。ありがとう。はい、という見事な好投を見せたジャクソン投手のヒーローインタビューでした。今 DB スターマンと一緒に、これから記念撮影です。ZOZO マリンスタジアムという清水さん、日本の球場の中でもかなり風が強いことで有名な、まあ、この環境に今日はどうでしょう、見事に対応したと言っていいでしょうか？そうですね、今日の風をうまく使ったのもそうですし、少しね、間開けてこう一軍に戻ってきてからの投球は、非常にこうフォアボールも少なくなりましたし、はい、まあ、ストレートはもともと強いので、そういったところの、そうですね、ストレートがダメな時でも次の変化球、まあ、チェンジアップであったりブレーキングボールというところが、まあ、カットもそうですけど、カウントを取れるようになってきたんですよね。あ、そういうことですか。はい、そのカウントを取れるようになって少しストレートが引っかかった時でも、なんとか試合を、まあ、イニングを投げるよう投げることが、ね、本当にできるようになってきましたよね。はい、はい、で今日に関してはやはりこういい風の感覚を、まあ、先ほどアジャストっていうお話してましたけど、どのあたりの高さにナックルカーブ投げれば低くいくのかとか、まあ、カットボール、